ちゃんです。今日はパズドラのハロウィンガチャを、やっていこうと思います。20個あるんですけど、どうしよっかな。2回か3回。2回で、金でハロウィンのやつが当たったら、2回で。3回引きたいな。でまず1回目いきます。対象じゃない。もう一回いきます。せめて金。うわー、井戸波きたスクリーンショット撮ります。これ覚醒強いっすよね。泥鏡5つついてるんで。モンスターボックスがいっぱい。じゃあここで終わります。バイバイ。